こんばんは。みりんが9時半をお知らせします。イエーイ。こんばんは。そう、9時半ちょっと早い時間なんですけど、早めにやって早めに今日は終わりたいと思います。はーい。そう、ちょっとここできちゃったので、もし記念に撮る方はぜひ今のうちに。このピースなら隠れる。こっちも。そうなんですよ。ちょうど今日ピークですかね。徐々に引くと思います。私コンシーラーというものを持ってなくってですね、コンシーラーっていうのはなんかファンデーションじゃなくって、こうやったニキビとかを隠すやつなんですけど、ちょっと厚めに塗れるやつみたいな感じのやつなんですけど、それを持ってないんですよね。だからできたらできたで感じなんで、まあできたらできたで、その時はその時、いじらず触らず早く治りますようにっていう感じですね。そう、これセーターだけど、じゃん、めっちゃ二の腕、めっちゃ半袖、これ全然半袖なんです。だから全然ね、熱くない、薄いし、めちゃくちゃ、こちらそうなんです。そうだね、ここだけしか見えないとちょっと厚めに見えちゃうのかな。すごい目がしょぼしょぼする、充血気味かな、目がお疲れ気味かな。今日はだから早く寝ます。早く寝たいと思います。皆さんも早く寝ましょう。確かにこの色の服ちょっと珍しいのかな、ね、最初も皆さんすごい触れてたけど、夜はこれからで、本当にそう、夜はこれからだけど、滝野は寝ます。明日のために、明日は3つ主にやることがあります。それぞれ全然違うジャンルのことなので、ちょっと明日のために今日は脳をね、落ち着かせたいと思います。脳を落ち着かせて寝たいと思います。みんなも早く寝てね。今日はだから15分ぐらいしかしないかな。10時までには絶対終わります。メールも今日7つ送ったし、今日は関東の方はね、結構天気がいろんな、空が怒っちゃったり、めっちゃ笑っちゃったり、大変だったですね。私のいたところは快晴でした。
ピカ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 ーン。ねえ、大泣きしちゃったり大変でしたね。夏って感じですね。夏ですね。今日は久しぶりに用事があって、高校の時の友達と久しぶりに連絡を取りました。すごい、みんな相変わらずだった。あとは今日はちょっと朝早かったので、意外とそんなに早くないかもしれないけど、最近の中でも早かったので、朝出るときにスムージーが飲めずで、仕方なくっていうか、まあね、作れなかったので、朝ごはんは移動中にもぐもぐだったんですけど、明日はちゃんと飲めたらいいな。まだベリーしか入れてないので、次は小松菜とか入れてみようかな。そう、最近でも前なんか久しぶりに高校の友達と連絡取ったって言ったんだけど、なんか中学生の時から仲いい子とは最近毎日連絡してて、今も連絡来たんだけど、カウントダウン TV を見てくれてて、なんかそれを見て、見たよって、あれどこで撮ってたのって言われて、あれは埼玉県だよって言ったら、あ、そうなんだって。なんか夜なのに明るいから外国にいるのかと思ったって言われて違うよ、あれはその日に収録したやつを流してるんだよって言う連絡でした。そうそう、生放送かと思ったって言ってた。ね、そう、唯一中高一緒の子かな。皆さん大人になって水着とか着てますか？なんか昨日もニュースでそのプールの映像、こちら何々プールに来てますみたいな感じで中継してたんですけど、なんかネットとかでこの水着かわいいとか見るけど、なんか着るときないなーって思って、まあ、結局買わないんですけど、どうせ着ないから買ってもね。あれなので、結婚式の抑揚できました。面白い学生以来ないし、そうだよね。なんか学生の時ってあんなにプール入ってたけど、なんかすく水だよねなんか、ねえ、懐かしいな。家にまだあるのかな、すく水。なんか女子は
なんかすくみ酢にも種類がいっぱいあって上下分かれてるやつか、その太ももまで隠れてるやつとか、あとはちょっとスカートみたいにヒラヒラしてるやつとかあったり、背中がなんか人より空いてる子がいたり空いてない子がいたり、なんか意外といろんな種類があったなーっていう、どうでもいい記憶 なんか高校の時は自由だったのかな。でも中学生の時とかってみんなで一緒に買うからみんな大体一緒なんだけど、小学校の時とか私すごい転校してたから、なんかたびたびみんなと水着が違った。なんか色もさ、真っ黒とさ、紺色とさ、色あるじゃん。トゥルトゥルなのとさ、なんか、あと、なんか水が染みたら色が変わるやつとか いろんな生地があるけど、なんか、そう、転勤族だったから、みんなと水着が違ったなーっていう、本当にどうでもいい、記憶。あとは、なんか名前書かないといけないじゃん。帽子にも、あ、帽子の色とかも違ったな。帽子と水着に名前を貼らないといけないんだけど、それもどこに名前が書いてあるかとか学校によって違うから、それも違ったな めっちゃどうでもいい情報。そう、ゼッケンみたいなやつ。制服はね、でも買ってました、毎回。あ、もう15分なんだ、早い。15日。ありがとうございます。そう、制服は毎回買ってた。だから、中学校も転校してるから、私、セーラー服が2枚あるのかな。それかリボンの色が違うだけなのかな。でもリボンの色は違いました。かなー。私服の学校には行って、あ、でも小学校私服の時もあった。いろんな小学生にいろんな学校に行ってたから、1個私服の時があったな。でも小学校の時って私服なんてどうでもよかったから、毎日お母さんが用意してくれた服を着てましたかな。小学校制服なのはすごい。え、小学校の時制服だったの？え？制服だったよ、普通に。てか横浜にいた時私服だったからさ、山口の時は制服でした。でやっぱりさ、みんな都会、なんか私のイメージはだから都会は小学校私服なの え、ちょっと聞いてみよう。小学校の時1制服、2私服。あなたは小学校の時1制服、2私服。え、なんか私服が多い？本当に私3校行ってるけど2校制服だった気がする。え、私の記憶が違うの？10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。うち普通の小学校だったよ、別に。普通の近所の小学校だった。全然なんか、お受験とかしてないよ。だ。
制服だったよ。え、制服じゃなかった。いや、制服だった。え、制服じゃなかったの。え、制服だ。あ、制服だった、制服だった。なんか嫌だった、人よりも身長が伸びるから。なんかその時から後ろから数えた方が早かったんですけど、一番後ろ、後ろから2番目とかだったんだけど、だからなんかすごいサイズがみんなより大きいの着ないといけないのがすごい嫌だった。だから制服だった、制服でした。うん、制服だった。でも普通の中学校だったよ、本当に。近所の、全然お受験とかしてない、近所の子がワイワイ行くような。うん。え、じゃあちなみにさ、保育園じゃなくて幼稚園に行ってた人で、幼稚園は1私服、2制服、あ、さっきと一緒にしよう。1制服、2私服。幼稚園は1制服、2私服。幼稚園は制服だったな。はっていうか幼稚園も制服だった。かわいい、なんか入園式の写真とかがある。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。あー、え、なんか同じぐらいの割合で制服が多いんだ、さっきの小学生のと逆で。うん、もう記憶が何十年前だっていうね。私ももう16年前とかの話ですね。なんかベレー帽だったな、幼稚園の時。それが今思い返すと可愛い。あ、スモック、スモックはなんか遊ぶ時とかスモック着てたけど、行き帰りは制服だったよ。でもスモックも持ってた、そう、割烹着みたいな、そうそうそう感じでしたね。うーん、でも今ね、なかなか幼稚園にも行けなかったりしますもんね。なんかメイクさんとすごいなんか家庭の話するのが好きで、家族の話とか、結婚してるしてないとか、付き合ってる人がいるいないとかをすごい根掘り葉掘り聞くんですけど、私が。なんかこの前一緒だったメイクさんは、まあ、こう結婚されてるんですけど、その共働きだから、幼稚園に入れるのがすごい大変だった、保育園に入れるのがすごい大変だったっていう話をいっぱい聞きました。保育園の子なんだけど、そう、なんか習い事とかさせるんですかとかなんかそうなの、なんかすっごい他の人は絶対聞かないような、人が高いんだ、そうそうそう。なんかそう、私は絶対ピアノを習わしたいから、なんかでもそのメイクさんも自分ピアノ習ってたけどすごい嫌だったから、娘子とか娘にはそういう思いしてほしくないから、なんか自分は無理やりは習わせないって言われて、でも別に私も普通に習わせるけど、なんかめっちゃでもこれはね、小学生の時からずっと考えてる話なの。なんか小学生の時からずっと自分の子供にはピアノを習わせるって決めてて、受けるよね、小学生の時から。でも別に中学生になって部活を始めて、それが運動部とかで部活をしたいからピアノをやめたいって言われると、あ、どうぞどうぞって感じ。他にやりたいことができたら、なんかもちろんそっちを優先
してほしいけど、なんかそれまではピアノを習わせたい、幼稚園の頃ぐらいかな。私が小学校の時からピアノが習い、ちっちゃい頃からピアノが習いたかったみたいな感じの子だったので、なんか中学生でね、吹奏楽に入った時になんかピアノ習っとけばよかったって思ったので、まあ習ってて、そう、自分の子供にはって言ってる自分がまだ子供っていうね、今から習えよっていう年齢なんですけど、小学生とか特に自分が習え、そう、自分が習えよっていう話なんですけど、めっちゃウケるよね、その頃からすごい、そう、なんか自分の子供にはみたいな感じの考えをする人だった。あとはその頃から生まれ変わったらアイドルになりたかった、もうなんかすごい自分の将来とか、なんか来世のことを考えてた感じですね。感じの子だったかな。小学生の時ってなんか習ってました？皆さん、そうだね、そろそろ終わりだね、10時になるから。あ、ピアノ、エレクトーン、習字、あー、水泳、ピアノと習字、野球、クモン、でもなんかそうだな、バスケとかバレーとかも小学校の時からしてる子がいて、それも羨ましかったな。野球、水泳、そろばん、野球、あー、野球もいたな。サッカーとかもね、毎週何曜日みたいな感じでやってた。あの、男性は野球が多いのかな。習字もね、2年半ぐらいかな、習っていました、小学校の時に。でもそれは中学生になって吹奏楽始めるタイミングでやめました。部活してたら習い事いけないからね。でも習字はめちゃくちゃ嫌々言ってた。なんかお試しで行きなよみたいな感じで、お試しだからって最初一課されて、それがいつの間にか、もはや最初のが多分お試しじゃなくて普通に最初から一課されてたのかな、なんか。そうなんです、いやいや言ってた。あとは小学生の時おてんばだったので、一回茶道を習いに行きました。なんかお母さんが茶道を習いなさいっておてんばだったので。あ、時間のお知らせありがとう。でも大丈夫だよ、私も時計見えてるから、ありがとう、そういうの大丈夫だよ。もっと自分のお話して。本当に小学生の時かな、木登りしたな。小学校に木があったんですよ、もう切られたらしいんだけど、木登りできる木が。じゃあ終わります。13位ナットさん、ありがとうございます。コップンカー。12位ノリヘクスさん、いつもありがとうございます。11位石井出さん、なんかゆみこ、なんか神谷しみこ大好き、ありがとうございます。10位ボンバンさん、ありがとうございます。9位アルトさん、ゆみ楽しきゅー、ありがとう楽しい。8位大好きマンさん、キュンです、ありがとう。7位ユッキンさん、ゆみにガチ恋中、ありがとうございます。6位東方葵さん、ありがとうございます。5位が遠藤さん、ゆめりん大大大大好き、ありがとうございます。4位スランプくんさん、キャノンをめめで元気もらってポジティブです、優しい、ありがとう。3位が山口の総監督さん、ありがとうございます。2位シロさん、ありがとうございます、ハワイトン。1位がゆうくんさん、あ、ちょっとマネージャーさんかな、リンガリンガ、よいしょ。
ゆうくんさん、今日もお疲れゆみりん、お疲れゆみりん、ありがとうございますね。意外とこういつもありがとうっていうのは言葉で言わないと通じないものですね。なので改めて皆さん、いつもありがとうございます。思っててもね、言わないと伝われなかったりするから、ありがとう。なんか大切ですね。なんか特にさ、ずっと応援してくれてる人とかはもう3年間ずっとありがとうを言ってるから、なんか意外と改めて言ってなかったりするんだけど、なんかそう、毎回言わないかもしれないけど、ずっとそれは思ってることなので、通じるといいな。今日のラッキーボーイは、ラッキーガールは、はしけんさんはいないかな。はしけんさんでした。はしけんたん、ありがとうございます。はしけんさん、明日はいいことあるでしょう。77ってどういう意味合いの？なんかパチパチパチっていうのが8らしくって、私は7を、なんかね、なんかさ、いちいち言ってないけどさ、なんかなんだろうね、みんななんかやってくれてるよね、そう、ありがとうでも私の好きな数字8だったりするっていうウケるよね、なんか実はえって感じだけど、そなちゃん、そうそう、ななさんの7です。マジかえ、そう、そう、目が疲れてめっちゃ目がうるうるする。え、そうなの、188、いやいや今まで通り、そう、なんか末広がりな感じがして、これも小学校の時からずっと蜂が好きです。めちゃくちゃ、そう、これからは蜂、いえいえ、なんか蜂が好きなのとは別で、奈々さんが好きだから77でしてくれてるんです。そう、まあでも別になんかどっちじゃないといけないっていう決まりはないのであの、なんかもうパチパチパチとか言ってくれてもいいんだよ。なんか数字じゃないといけない決まりもないから、拍手とか言ってくれてもいいし、あ、意味知らなくて他の人の真似してましたそうなんだ、そう、なんかそう、パチパチパチみたいな感じで、ね、好きなように決まりはないですじゃあそろそろ終わりたいと思います。明日もうまくいきますように。それでは今日も最後までありがとうございました。今日はね、ちょっといっぱい勉強しないといけないので、お風呂に入りながら勉強しつつすぐ寝ますので、そう、ご了承くださいませ。それでは最後までありがとうございました。明日も一日頑張りやめりん、おやすみなさい、バイバーイ、おやすみなさい。